全日本モトクロスイン名所でございます。さあ、一周戦です。はい、バンドマン音で全て流しがち、どうもアイミキです。大観屋はお茶しに来る人、犬連れすぎ、ハッツンだね。いいですね。あ、もう君のセレブネタにね、合わせましたね。まずニュースなんですけど、はいはい、下田譲選手、海外で活躍してるアメリカのアマチュア、しかも選ばれた人しか出れないとこでもう出たいから出れない、そういうんじゃないですよ、優勝ですからね。え、アメリカの中で、はい、もう実際に走っている方の中から、そう、アマチュアの、そう、スーパークロスで一番でかい大会です。かっこいいなぁ。もう未来がね、ありますね。いや、やばいね、はい、下田君は本当に努力してましたからね、いろんな意味で。かっこいいですね。一人だけじゃ勝てないって言うけど、すごい素晴らしい、はい、おめでとうございます。本当におめでとう。帽子も取っちゃう。おめでとうございます。はい、まあ、あと、今月の頭にあったネーションズ、それもアメリカであったレースで、お疲れさんでございます。日本が、うん、頑張った22という結果です。うんうん、まあ、結果は桁で、俺らには分からない彼らの得たもの、ね、大変、ね、スタッフも得たもの、たくさんあると思うんでね、うん、そうですね。それがね、今後に、はい、グイグイ生かされると思うんで、うん、いや、本当にお疲れした。お疲れ様です。おめでとうございました。さあ、そして来ました最終戦ですよ。最終ラウンド、はいはいはい、もう今年もう平成最後の全日本ですね。そうですね。あ、そうか。でも、もうある意味今年2018年の最終戦、ね、日本グランプリ in スコーです。そうです、はい、肌寒いんで皆さん上着着てきてください。それではあったかいです。全然あったかい。いやいや、寒いじゃないですか。いや、それはいつも言ってるけど、はい、上って脱いちゃったりとか裸を舐めたり、この後ロングのやつ、ね、全力応援って感じですよ。全力応援です、ね、全力応援で行けば全然 OK です。こういう格好で行くのよ、ね、うん、そういう格好で行けばいいから来てきましたからね。昔スゴーさんは、はい、音出していい応援みたいになったじゃないですか。エリアを決めてやって、うん、まあ別にもうエリア決まってないんで勝手にやっていいんじゃないですか。逆に？もう逆に。逆にね、海外とかめちゃくちゃベーンってやってますよね。はい。いいですね。真似からしよう、うん。うん。とにかくもう最終戦だからみんな全力を、はい。全力でね。みんな来なきゃダメです。来なきゃダメです。今年最後なんで。うん。そうです。はい、さあ行きましょう。IA ワンクロス。これはやばいよ。やばいよ。ポイントでいきますと、はい、山本圭選手が301ポイント、はい、成田明選手が292ポイントという、そうですね、このせめぎ合いチームバトルですね。やばいです。ピリピリするんですよね、うん、ピリピリするんですよ、ね、でそこにね、まあ後から話しますけど、はい、ね、ギャイザー君と、はい、トミータが来るわけじゃないですか。あ、そうだ、HRC がもう三大体制。いや、もう本当にシャレなんです、うん、だからこうなるとどうなる、日本のエース富田俊樹選手がね、うん、もう日本の代表ですからね、日本代表で行ってますよね、うん、さあ、そしてね、うん、ヤマハさんもジェレミー・シーワ、はい、シーワ君、シーワさん、シーワ君スイス代表ですからね。いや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 、うん、まあいい、シーワ君、はい、シーワ君来ますよ。これも楽しみですね。はい、だからチャンピオン争い、アイアンには3台ですからね。そうそうそう、はい、外人が来ます、黒船マシンが来るということで、はい、さあこれね、はい、まあ、尾形選手、新井選手も263分250ポイント続いてます、はい、ここもチーム200向けますから ね、 そうですね、これもチームバトルやと、はい、そうですね、最高だな、うん、まあ、でも本当に最終戦に持ち込んでくれると、はい、見に行った時の燃え方、これヒート1で決まっちゃうのかな。いや、きつくないですか、それは多分。あ、なリタイアとか怪我しない限り、うん、ね、このダブルでしないと、ほぼヒート2なんですね。あ、じゃあもうがっつり最後まで見ないとって、だから抑え込む走りみたいな感じでないんじゃないですか、はい、今回はもう、もうとにかく行くしかない、うん、あ、そうです、そう、あ、さあ、そして IA2 クラス、はい、IA2 クラスはね、一番好調でしたからね、古賀選手はね、ネーションズで。あ、そうですね、うん、いやいやいや、花咲いた感じが、まあ、本当に素晴らしい、もう去年と似たような感じじゃないですか、古賀選手は。いやいやいや、あ、もう本当に素晴らしいと思います、古賀選手、はい、まあ、ある程度その、うん、世界に走りを見せつけた後、はい、あとは日本で走りを見せつけるしかない。そうですね、古賀選手行きますし、大、はい、塚選手だってね、はい、HRC ですからね、はい、まあ、プライベートに負けるわけにはいかない。さあ、 これはいいですね、ここに割って入るのがね、はい、ディフェンディングチャンピオン渡辺優介ちゃん来
来たね。練習してますよ。練習してますよ。地元来てますよ。早いですよ。練習してますよ。楽しみですね。小川光栄選手が、はい、わずかな希望がね。257ポイントですから、そうそうそう、2人がガーなって、こうなったら、わかー、ドーンみたいなね。そうなんですよ。そうですね、あるんでね、はい、楽しみです、ここも。はい、で、まあ、横山君も頑張ったけど、190ポイントで現在第4位ということですね。うん、ここら辺も。あと、チームバトルで言ったら、現在5位の大倉選手と6位の鳥籔選手のヤマルーブバトル、ヤマルーブバトルありますね。これでね、元ヤマルーブのユースケがいいから、ここでこうなんか化学反応が起こる可能性があると思いますね、うんうん、そして7位から8位、あ、10位までがね、はい、すごい僅差なので、ここもガラッとね、入れ替わる可能性もあります。7位が147ポイントで内田選手、8位が145ポイントで大城選手、これ2ポイント差ですからね、はい、これは面白いですね。感動の初優勝の横澤拓夢選手が135ポイントで9本、はい、まだまだ上げれますからね、はい、そしてね、総合優勝を飾った浅井亮太選手、ね、125ポイント、はいはい、いやもう、はい、A2 クラス、これ楽しみでございますね、うん、はい、そっさ続いて IB オープンクラス、はい、オープンクラスはまあトップが岸選手でもうね、チャンピオン決定しているので、はい、岸東選手前回のレースで285ポイント、うん、ダントツということで決定してしまいました、うん、 そうなりますと、その下の争い、第2位川上選手が222ポイント、はい、瀬川選手が193ポイント、おけがの方はどうだったのかな、どうですかね、まあ、これは分かんないですね、うん、で第4位の真野選手は先日私が中継しました、はい、関東戦最終戦で真野選手ピンピンです。調子いいんですね、じゃあ。真野選手がやばかったのは、はい、ご存知だと思いますけど、午前中雨が残っていて、はい、超スリッピーのマディコンディションの中で、ぶっちぎりな感じだった、はい。その上に、今度は乾いた時、ベスコンのとこでもぶっちぎりだったんです、うん。ちょっと真野選手、スゴで頑張ってみたら、いやちょっとブラボーターではっきり名前言ってくださいねって言われたんで、一個掴んでると思うんで、真野選手注目。楽しみですね。はい、上岡選手が、そして5ポイント差、4ポイント差でね、4ポイント差173ポイントですかね、うん、上岡選手も来てますし、うん、西条選手は168ポイント、うん、ですね。で、ボーダーラインですね、ボーダーラインが、はい、ボーダーライン、これ、しびれますね、はい、倉本選手と村井選手、はい、もしこれボーダーラインのところが同ポイントだったら、これ最終戦のポイントが高いことがそうなるのかな、これはどうだったっけな、まあ、どっちにしろここで白黒つけないと倉持選手と室井選手は、うん、まあ同ポイントだったらね、2人で一緒に上がっちゃってもらってもね、上がっていいじゃないですか、ね、まあ、まあ俺もそう、特例でね、11位までパンみたいなね、まあでもそこら辺がね、はい、柔軟にあるから、で、まあまあ、まだ届くかもしれないのは小笠原選手が105ポイント、はい、ありますね、はい、まだ矢野選手が103ポイント、うん、ミラクロス IB の20ポイントは近いですからね、はい、すぐこのピッチャー 2days ですからね、そうそうそう、土曜日もやって、そうそうそう、日曜日もやってですから、復活してからね、はい、コンディションがその1日の中でやらない分だけ、はい、前の日ダメだったけど、いきなりダーンみたいなこともありますからね、うん、あります、あります、 IB オープン楽しみでございます、はいはい、そしてレディースクラス、畑尾樹里選手の152ポイントで最終戦を迎えております。うん、川山中選手が138ポイントということで、はい、まあまあそうですね、でどうなのって感じですよね。また関東戦のネタで川山中選手、はい、B 級昇格を決定です。おめでとうございます。頑張りました。 NA で本当にね、でも溝に落ちるなそれだけ焦っちゃう。まあ川山中選手138ポイントで、はい、安野沙耶選手が136ポイントであと2ポイント差まで来てるって、じりじりとね、安野さん強いね、強い、強いね、だから安原沙耶選手もチャンピオンの可能性があるんですよね、これ。おっ、マジですか。えっ、20ポイントか。そうっす。あっ、ほんとだ。まあ、なくはないんですよ。いや、なくはなくなくない、はい、なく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 ないですよね、はい、この2体が何かあったって。そうです、そうです。おー、すごいな。まあ、安原さんなんかこの私最近 Facebook 見てたんですよ、はい、見てたんですか、はいはい、兄弟でトレインやろうとして速度が足んなくて弟に突っ込まれそうになったとか言ってた、危ないみたいな。でもなんか一生懸命かなり楽しんで乗ってますね、うん、いいですね、はい、知ってきたと思います。でディフェンディングチャンピオン竹内優奈選手が121ポイントということで、どれだけ、うん、そうですね、上げれるか、去年とは全く違うような入れ替わりがありますね、結構ね、うん、だからなんていうんですか、
あの4、5、6位が去年の1位、2位、3位ですから、ポイントランキング。はいはい、第4位が竹内さんと、第5位が久保真奈さん、で本田菜々美さんが日時期、はい。あ、そうだ。そうです。そうだ、そうだ。ここが1位、2位、3位なんで、はいはい、トップ3が入れ替わったんですね、今年。おー、まあ、まあ、このままいけばですけどね。うん。うん、あ、でもちょっと安田さんと竹内さんが120だ。あ、このままだ。本当だ。そうなんですよ。まあ、楽しいですね。あと、8位、9位、10位の、あの、勝俣選手。はい。長井選手、はい、小野いろは選手がね、4ポイント差なんで、うん、ここもシュッとね、入れ替える可能性が1戦しかないですかね。そうっす、これはワンヒートでね。ワンヒートですか、はい、しかもまた水巻直後の感じのお昼休み後ですからね。そうなんすか。いや、いつもそうじゃない。雨降らないですか。やめろはい、怖いか、それで話しましたなはい、そんな感じで相撲大会楽しみですね。ゲストライダーがいるのが日本グランプリということでございます、はい、もう来るしかないですね。いや世界の世界の走りが見れるのは、はい、スゴだけ、日本ではスゴだけということでございます。3年ぶりに帰ってくるんですね、ティム・ガイザー選手。ガイザー選手3年も経つんですね、あれからね。あのね、あ、もう俺死んだかと思った第1コーナーの前転ぶっ飛び、ありましたね。あれ本当ドキドキしたけど、めちゃくちゃぶっ飛びましたね。俺ほんと人死んだから、ブラボータワーから見たって、死んだから、クルリンパって言ったんですよ。ババーンって言ったんですよ。はい、もうそれは、あとやっぱりなんだかんだ言ってもアメリカで武者修行の富田選手、はい、富田選手ですよ。うん、あと富田選手の仕上がりがね、ぜひ見たいですよね。まあ、自己ベストをけ、ね、あの更新したんでね、今年は、はい、コンディションバッチリじゃないですかね。うん、乗り込んでるでしょ、また乗り込んでますよ。素敵、いいですね。で、あのちょっと私このね、はい、ヤマハで呼んでる、はい、IA1 のジェレミー・シーアー選手、はい、これのところちょっとあのまあ適当なところは分かんないですけど、はい、印象的にはどうなんですか、リュウちゃん。あの僕はあのMXGP の、はい、そのハイライトの動画をよく見るんですけど、うんうんうん、しょっちゅう名前呼ばれてます。ジェイミー・シーワー。ジェイミー・シーワー、シーワー、シーワー。そうそうそう。なるほど。じゃあ今年はクーパーウェブじゃなくて、シーワーですね。シーワー。シーワー、シーワー、シーワー。そうです。シーワーでいきましょう。うん、で、ユースケ君ね、戻ってきてくれました、はい。このディフェンディングチャンピオンとしての最終戦で。はい、ああ、もう、あとなんか、おもろい話って聞いてます、はい、あと、面白い話は、ディッキーズがね、なかなかやっぱ有名じゃないですか、うん、スゴーといえば。ディッキーズ？ディッキーズって角にある定食屋知ってません？はい、あのディッキーズ、あの必ずあのバスか何かが止まって、そうそうそう、土曜日なんかこう、違法駐車するぐらいに並んでたら、はい、ディッキーズ、混むんでね、ディッキーズ混みますね。そう、だから、はい、行くときはもう早めに行ってもらった方がね、はい、まあ、ディッキーズ、まあ、うちわ話なんですけど、あれ、昔、あの、スゴの、あの、ホテルあった時のシェイクらしいです。あ、そうなんですね。はい、それは聞いてます。いいですね。あと、あの、何度もですけど、あの、仙台で、はい、牛タン組んでしたら、つかさ、これですからね、見てください。そうなんです、ね。はい、美味しいです。美味しいです。あの、FM はやられるんですか？ FM はあそこは常備。常備、はい、88.0。88.0。0ですね。880、0です。ニュース0じゃない。でも結構ね、第3パドックとかの人もね、なんか、いや、そのために作ったんですから。そうなんですね。そのためで、下手すると、あの、外を来て近くなると、ブッと入ってきますから、はい、そのために作りました。そのパドックの向こう側にね、はい、音が届かないと困っちゃう。もしかしたらアプリでももうそろそろあるかもしれない。ないです。アプリないです。あの、ラジオを持ってきてください。でもアプリは進化してますからね、日々。そうなの？そうです。あるかもしれない。かも。でも一応、あの、ラジオを持ってきたから、ラジオを持ってきてください。そうすると、ちゃんと中継してます、はい、画像とずれるような中継じゃなくて Now なんで、うん、あのディレイないですから大丈夫。あ、そっかそっか、そういうことライブやるんですもんね、今回。確かに、はい、あのライブやっても多分ディレイすると思います。まあまあ軽くは仕方ないですよ、ね、はい、まあ生の方がね、やっぱぜひライブもね、もう本当に来れない人はライブでもいいんですけど、ぜひ来ていただきたい。体でね、あの涼しいです。あとちょうど今の時期ですと、お土産がね、はい、秋の最後の味覚、萩の月ですね。いや、萩の月、最後の味覚っていうか、はい、あのキノコ関係とかそういうことで、ね、お土産でいいか、いつもだと、観光でね、はい、もういつもだと、なんだよ、ユースいったんな、もうグッズしか買ってるんじゃなくて、たまにはダーンって感じで、蔵王とかはどうなんですか。蔵王最高です。あ、そうなんですか。最高です、最高です。観光地みたいな感じ。あの、東方温泉って一番近いところ、うん、まあ一番近いのは、あのライダーと絶対入れる、
谷山温泉ですけど、谷山温泉500円ですから、絶対入れますね、絶対入れます、いますから必ず、はい、あとあの泊まりで来てるあのライダーたちもあそこで来て、はい、でモーターホームに帰るぐらいなんで、はい、ぜひそんな感じ。全日本モトクロスインフォメーションでございました。ありがとうございます。全力応援でーす。ティム・カイザー、